空が青いなあ。はい、おはようございます。よいしょ。今日はですね、6月の30日月曜日ということで、朝、多分30度超えてますね、もうね。はい。今日も暑い、一日になりそうですが、頑張っていきたいと思います。今日はですね、引き続き、昨日の引き続き、裏口のね、間仕切り、壁、そしてパーテーションと言われるものですね。こちらをたるきで、作っていこうかなというふうに思います。ということで本日もよろしくお願いいたします。暑いんでね、皆さん気をつけてください。熱中症にね、はい、ならないようにこまめに水分ね補給してください。ということでよろしくお願いします。はい、おはようございます。それではですね、毎日の朝のルーティーンになっております。はい、メルカリにアップする写真を撮っていきたいと思います。はい、まずこれね、カゴ、ラタンカゴにガラスのね、はい、食器が入ってます。それとこれね、お皿、はい、5枚セットでございます。はい。それとこれまたね、切り子ガラス、はい、綺麗でしょう。これが1、2、3、4、5個セットでございます。こちらも、そうめんとかね、夏ぴったりでしょうね。4個セットでございます。はい、そしてこちらね、器ですね。はい、これがなんと2の4の5の4 9枚セットで、はい、販売したいと思います。ということで撮影していきたいと思います。はい、それではさっき撮った写真をメルカリにアップしていきたいと思います。はい、それではですね、こちら、間仕切りですね、パーテーションの方を、作っていきたいと思います。前回下と上を打ちましたんで、今日はね縦材を入れていきたいと思います。ということで、はい、今回、ご提供いただきましたドーバーさん、はい、レーザー水平器の、ドーバーさんで、ご提供しております。はい、ということでこちらはすごいね、便利なレーザー水平器になりますんで、360度、出ますからね。今日はね縦方向、垂直方向をねこちらでレーザーを当てて、取り付けしていきたいと思います。ということで、はい、はい、それではねちょっと狭いんでね、GoPro で取っていきます。まずこちらの奥のね縦材の寸法を測って切り出します。2545 This program is
brought to you by Dover's 3D Laser Labo。はい、それでは、イニシさんを丸のこで切っていきます。よし。はい、それではね、大工のたまちゃんに教わりました。ここね、たるき一回先端をね、少し捨て切りします。はい、こんな感じでね。はい、なぜかと言いますとですね、すべての材木が、ここがガネって言うんですけど、ガネ直角が出ていないことがあるので、はい、このガネをまず落としてですね、それから寸法切り、していきたいと思います。はい、ということでね、ちょっとね狭い場所なんで、映像がですね、あまりうまく撮れなくて申し訳ございません。倉庫の部分をですね、真ん中から間仕切りしまして、そしてね、お客さんも通れるように、しましょうということで、間仕切り、パーテーションをね作っていっております。ということで、前回はね、下のコンクリートの部分に、アンカーネジ、コンクリートネジっていうんですかね、はい、これを、打ち込みまして、そして上の天井の上部の方には、下地となるたるきをめがけてもう一本たるきをつけまして、はい、そして前回まで終わりましたので、今回はですね縦材を、取り付けていきます。でこれもですね、455ピッチというですね、いわゆる、ベニヤがですね、ワイド910の、高さ1820と、こういう材料がですね、基準となりますんで、それに合わせて、半分の455ピッチで、縦材をつけていきます。はい。本来ならね、たるきではなくてですね、間柱というもので、壁をね作っていくんですが、そこにですね、あまり強度的に、必要もないでしょうし、中にですね、断熱材やあと電気の配線とかですね、はい、そういうものは一切出しませんので、簡易的に、たるきイニシさんと呼ばれるですね3040のたるきで、
パーテーションを組んでいきます。この辺もですね、フッツラボの方で、だいぶ私もやってきましたんで、まあできるのかなということでですね、はい、再度チャレンジしているという形でございます。そしてね、大工の仕事はですね、1本測って、そして切って、釘打ちすると。そしてまた隣に行って測って釘打ちするというような仕事の繰り返しでございます。なぜかというとですね、やはりですね、同じ材料なんだから全部同じ寸法で切って、後で止めればいいじゃないかというふうに思われるかもしれませんが、大工工事というのはですね、まず木の反りがあること、それとですね、やはり部分で1ミリ、2ミリ、3ミリぐらいの誤差が出てくるんですね。はい。そうするとですね、結局切ってもですね、足りなかったり、または長すぎちゃったりっていうことで、なんていうんですかね、結局一本一本測って、切って、そして止めた方が結果早いという形ですので、はい、結構ね、大工工事も、手間と時間がかかります。はい。ということで、縦材はどうやら終わったようですので、今度はですね、横材の補強材ですね。ベニヤを止めるための、ビスを打つ相手ですね。はい、これをですね、下から900等、そして、上刃は1820という形で、横材を、追加していきます。はい、そうするとね、結構ですね、もうこの時点で、強度が出てきますんでね、はい、倒れるということはほとんどございません。で、それぞれをですね、ビスをですね、斜め打ちしていきますんで、はい、今回はエアーツールの、ネイルガンっていうんですかね、を使ってやってます。これがまたインパクトドライバーでドリルネジでやっていくとですね、結構これも大変なもんですから、はい、ネイルガンを使わさせていただいております。はい、ということでね、サブロック板2枚分ですね、まず終わりました。ここまでで、ワイド1820、そして残りがまた1820あるんですけれども、ここはですね、完全に閉まってしまうとですね、倉庫の出入り口できませんので、通常はここにね、扉みたいなのをつけると思うんですけれども、今回はですね、ブラインドカーテンというものをつけまして、はい、そして大きい荷物出し入れがですねしやすいように、いたします。ですので、下場はねブラインドカーテンになりまして、で上はまた補強材ということで、はい、たるきをね入れていきます。はい、この辺も一本一本ね、寸法を測りながらやっております。はい、それではですね、こちらね、ドーバーさんのレーザー水壁、なんですけども、ちょっと、前回ね、屋外で、レーザー水壁ってねやっぱり LED の、光源なもんで、明るいところ出ちゃうと見えないんですよ。はい、それで前回ねこちらがついてて便利ですよという話をしたんですけど、ちょっと、補足というか、追加説明させていただきます。はい、
まずこれスイッチ入れますよね。はい。そして置きます。それでここに、パルスモードっていうのがスイッチがあるんですよ。これをパルスモードにしないと、よいしょ、パルスモードっていうのがあるんですよ。でここのパルスモードを長押しすると、はい、これ紫のね、LED がつきます。でこれで、をつけないと、いわゆるパルス信号でないと、離れた場所から受光できないということですので、まずパルスモードに切り替えます。はい、それとね、外で屋外で、今これ全然多分見えないと思うんですけども、この辺走ってます。この辺、はい、全く見えないので、まずこの受光器をオンにします。そしてですね、よいしょ、はい、こうなったらね、レベルが出てますんで、はい、これで、このレベルということになります。はい、そしてね、これのね、すごいところが、なんと100メーター、122メーター、400フィートまで離れてもですね、はい、受光するということなので、結構屋外でね、100メーター離れた場所でも受信できるっていうのはすごいんじゃないですかね。はい。ということで、これね、レーザー受光器、素晴らしい製品ですので、ここパルスモードね、まず忘れないように使ってみてください。パルスモードしないとね、受光しないんですよ、これ。はい。ということで、その辺をご注意ください。はい、ということで本日の作業内容はこちらとなります。はい。ですね、前回下と上だけ、種木をね固定しまして、今回はですね、はい、縦材をね、レーザー水平器、ドーバさんのレーザー水平器を、使わせていただいて、そして縦材を組みました。はい。でこれがね、1枚、サブログワンと言われるベニヤ1枚、2枚、そしてこちらはね、シャッター、ブラインドシャッターですかね、ブラインドシャッターをつけたいと思いましたので開講しております。でこんだけねスペースが空けば荷物出し入れもね楽だと思いますんで、はい、ということで、今日はね枠組みを作りましたということで以上となります。はい、ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。いや暑いですね。しかしね、はい、今日はですね、裏口入り口側からね、壁パーテーション間仕切りというのをね、作り始めたんですけれども、前回から、はい、昨日はですね、コンクリートの上、下と上、屋根側ですね、はい、をたるきをつけまして、はい、で今日は垂直方向縦材ですね、はい、これを455ピッチで、つけました。はい、ということで、今日はね、こちらで終わりとなりますが、次回パネルを貼ったベニヤを貼ったりですね、はい、それで完成になるかな、はい、でブラインドつけたりですね、はい、で完成になると思います。ということで、本日もこちら、ドーバさんのレーザー水平器の提供でお送りいたしました。はい、ということで、
屋外受光機が非常に便利でございますので、皆さんももしよろしかったら使ってみてください。今度ね、私もね、屋外で基礎工事やるんで、はい、使ってみたいと思います。ということで、本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンお願いします。ということで以上となります。ありがとうございました。人傑。